ラスボス候補者4人現在アニメ絶賛放送中の早々のフリーレン。そんな早々のフリーレンで注目したいのはラスボス候補者4人。ドラクエなど王道 RPG にあるように勇者一行が世界平和のために魔王を倒す、つまりラスボスイコール魔王というのが僕らの一般認識ですよね。しかし早々のフリーレンでは第1話で魔王が死亡してしまい、ラスボスが不在。今回は大いなる災い、魔王、ゼーリエ、女神様の4人の候補者からラスボスを徹底考察したいと思います。ということで今回は早々のフリーレンのラスボスの正体について徹底考察したいと思います。なお早々のフリーレン第117話までのネタバレを含みますのでご注意ください。まだ見てない方は必ず動画をここで閉じるようよろしくお願いします。それではどうぞ。早々のフリーレンのラスボスの一人目の候補として考えられるのが世界を滅ぼす大いなる災いです。勇者の剣を引き抜けるのはこの世界を滅ぼす大いなる災いを打ち払う勇者のみ。大いなる災いはまだ25話でその言い伝えしか明かされておらず、存在すらもほのめかされているだけ。実際に存在するかどうか、はたまた存在してもどういった存在なのかも判明していません。ではなぜ未だ謎に包まれている大いなる災いはラスボスとして考えられるのでしょうか。根拠は大きく3つ。それが大いなる災いノットイコール魔王、魔族や魔物の存在、魔王を超える存在となります。順を追って説明します。まず大いなる存在がラスボスと考えられる根拠の一つ目が大いなる災いノットイコール魔王だからです。第25話で登場した勇者の剣は紛れもなく女神様が来たるべき災いのために残した剣です。しかし1000年以上前から人類の敵として立ちはだかってきた魔王を討伐するのに、勇者ヒンメルはこの勇者の剣を抜けずレプリカの剣で倒していますよね。つまり大いなる災いは魔王ではないことがわかります。さらに言えば魔王の前にも世界には何かしらの災いがあったと想定されます。英雄の像って遥か昔に世界を救ったとされる英雄様の石像だ。第34話で登場した英雄の戦士の像はクラフトでした。石像のクラフトはですね、戦士で英雄で腰には剣を携えています。つまりかつて勇者の剣を抜こうとした可能性が高いと思われます。その剣は歴史上のどんな英雄たちが引き抜こうとしても微動だにしなかった。しかし剣の里ではこのように言い伝えられていることから、クラフトも勇者の剣を抜き切ることができず、魔王以前の災いも女神様が想定していた大いなる災いとは考えられないことになります。そうなると大いなる災いはかつてクラフトが戦った災いよりもヒンメルたちが倒した魔王よりも強大な存在であると捉えることができるんです。さらに未だかつて一度もこの世界に登場していないとも考えられ、ラスボスとしての格闘ともにその可能性も高くなってくるんです。次に大いなる災いがラスボスと考えられる根拠の二つ目が魔族や魔物の存在。現在作中では人類が生きる世界にとって明確に災いとして登場している存在がいます。それが魔族と魔物です。この二つの存在ですがかなりイレギュラーな存在でもあります。魔族や魔物は作中で唯一肉体が魔力で構成されている存在です。死んだら魔力の粒子となって消えてしまいますが、これは生命体として非常に不思議ですよね。また魔族は個人が生き残ることに執着することはありますが、全知のシュラートなどといったごく一部の魔族を除き種として生き残っていく様子はほとんどなく、多くの生物の本能的な目的と言われる種族繁栄という観点からも非合理的な生物だと言わざるを得ません。少し飛躍しますが、つまり魔族や魔物は何者かによって作られた仮初めの生物なのではないかとも推測できます。例えば魔族や魔物は神話の時代にもいたことが作中で示唆されていますが、実はその神話の時代に生み出された魔法生物である可能性も考えられますよね。何者かが災いの種として魔物や魔族を世界に残したことで女神様がやがて大いなる災いに成長すると考えていた可能性も考慮できます。そうすると魔物や魔族といった存在が災いとして描かれていることこそがやがて来る大いなる災いにつながっていると捉えられ、フリーレンたちが解決すべき最後の難敵になる可能性が考えられます。最後に大いなる災いがラスボスと考えられる根拠の3つ目が少しメタ的ですが、魔王を超える存在は数多くの作品で描かれている点です。以前別の動画で詳しく考察しましたが、勇者と魔王の構図を初めて取り入れたのは大人気 RPG ドラゴンクエストです。早々のフリーレンでも大なり小なりドラクエの世界観はオマージュとして取り込まれていると考えられます。実はドラクエの作品によってラスボスであるはずの魔王の後に真のラスボスが登場する作品があります。例えば最新作のドラゴンクエスト11過ぎ去りし時を求めてでは勇者一行が戦った魔王はウルノーガでしたが、最終的なラスボスはかつておぞましい出来事を引き起こし歴史から抹消されていた邪神ニズ・ゼルファだったんです。またドラゴンクエスト列伝ロトの紋章でもラスボスは魔王である竜王ではなく現代に蘇った太古の魔人イマジンでした。このように魔王を超える存在が描かれるケースは十分に考えられることから、今後フリーレンの世界でも魔王を超えるラスボスとして大いなる災いが登場する可能性は十分考えられます。以上から大いなる災いがラスボス候補の一人として考えることができます。
最後に余談ですが、大いなる災いの正体について簡単に考察します。ここまで解説した通り、大いなる災いは女神様が敵視する存在と考えられることから、神話の時代に存在した、または今後大いなる災いとして世界に登場する存在の2パターンが想定されます。前者であれば女神様と対をなす存在であることから、魔人や邪神といった神なる存在だと考えられます。そうなると魔人が魔族や魔物をですね作った存在である可能性も出てきます。一方後者であれば、女神様が今後何かが大いなる災いに成長してしまう可能性を予見していたことになります。そうなると勇者の剣を後世に残していたことと辻褄が合ってきますよね。そして成長する大いなる災いの可能性として考えられるヒントが第117話で描かれています。今はたったの3割だけど、あと100年もすれば私の呪いはこの星を覆い尽くす。そう、それが終局の星条トートの呪い。この星を覆い尽くすとは、この世界に災いをもたらすことと同義に捉えられます。さらに不穏なのがトートの2つのです。終局は文字通り物事の最果て、一番終わりを意味していて、まさに世界の終わりを意味。さらに聖女というのは慈悲に満ちた美しい女性という、現代でこそ宗教とは無関係の言葉として使われていますが、もともとは宗教的な言葉で、神の恩寵を受け奇跡を成し遂げる高潔な女性を指し示します。そしておそらく世界で最も有名な聖女はキリストを生んだ聖母マリアでしょう。このことからトートはこの世界に終わりを生み落とす存在だからこそ、終局の聖女といった不穏な二つ名がついているとも考察できます。つまりトートが生み出す呪いがやがて世界を覆い尽くす大いなる災いに成長する。そしてトートの呪いが仮に黄金鏡のマハトのディア・ゴルゼのように不可逆の魔法だった場合、仮にトートを殺しても呪いは残り続けるので、脅威としても辻褄が合ってくるんです。そしてトートの呪いが完成するのが現在の時間軸で約20年後。何事もなければフリーレンはもちろん、フェルンもシュタルクもザインも生き残っているはずです。そしておそらくタイミング的にエーラ流星とも重なります。フリーレンたちが大いなる災いを打ち破り、今度こそ平和な時代の幕開けを見届けられるのか、気になるところです。早々のフリーレンのラスボスの2人目の候補として考えられるのが魔王です。しかし皆さんもご存知の通り、魔王はすでに勇者ヒンメルによって殺されています。ではなぜすでに死亡しているはずの魔王がラスボスとして考えられるのか。根拠を聞く3つ。1つ目に全知のシュラートの存在、2つ目に奇跡のグラウザームの存在、3つ目に魔王は復活する存在となります。では順を追って説明します。まず魔王がラスボスとして考えられる根拠の一つ目が魔王の苦心全知のシュラートです。だがこれは魔王様の勅命だ、逆らうのであれば殺さねばならん。第89話、マハトにこう語っている通り、シュラートは魔王に対しかなりの忠誠心を持っていることが伺えます。ちなみに魔王はフリーレンが女神の責任に触れ、未来から過去に時間を遡ってきたことも知っていました。これはソリテールやグラウザームの会話からシュラートが察知し、魔王に教えていた可能性が高いです。シュラートの魔法はですね、1000年後の未来まで見ることができるので、当然魔王がいずれ勇者ヒンメルによって討ち取られることを知っていたはず。そう、シュラートほど魔王に対して忠誠心のある魔族なら、予知した未来について魔王にも何かしら忠告していると考えられるんです。もちろんシュラートが1000年後の魔族のため魔王を犠牲にしたとも考えられますが、その忠誠心から何かしらの対抗策を講じていた可能性は高いです。つまり仮に魔王がヒンメルたちに殺される運命だったとしても、何かしらの方法で救う手立てをシュラートが取っていた可能性があります。そうなると魔王はですね、死亡した後蘇る可能性も否定できなくなります。そして現在魔王城があったエンデに近い北部では、魔王軍の残党が活性化しているとビアベルが語っていました。ここに何かしらの因果関係があった場合、魔王が関与している可能性も十分考えられることになります。次に魔王がラスボスとして考えられる根拠の2つ目が七王剣奇跡のグラウザームの存在です。グラウザームの能力はアンシーレシーラで、強力な精神魔法であることが判明しています。私の目を欺くほど強力な精神魔法、君の姿形が本当なのかすら誰にもわからない。そして第117でソリテールがこう語っている通り、その効力は大魔族にも有効で、もちろん勇者ヒンメル一行にも効果があることが実証済み。そしてここで注目したいのは、グラウザームの精神魔法はヒンメルたちにも有効だったという点です。つまりグラウザームの魔法があれば、魔王を討伐者というヒンメルたちの認識を誤解させたり、幻影魔法としてですね、魔王の姿を変え、偽の魔王を魔王に仕立て上げることも可能となります。さらにグラウザームは魔王の命令で未来から来たフリーレンを倒すために率先して大魔族たちに協力を仰いでいたことから、白羽と同様魔王に対してかなりの忠誠心を持っていたことがうかがえます。私の生きている
ているこの時代に未来のフリーレンがやってきたのはまたとない行幸です。もちろんグラオザームが高型っていることから、時系列的にヒンメルたちと魔王が戦う時にはすでにグラオザームは死んでいる可能性が高いと思われ、しかしこの時点ではグラオザームはシュラハトの意志が自分たちを導くと考えているので、何かしらシュラハトの謀略にのっとって魔王を倒させないような動きをしていてもおかしくはないんです。このことからシュラハトの未来予知とグラオザームの精神魔法があることによって、実は魔王が生きてたといった展開も可能性としてあります。最後に魔王がラスボスと考えられる根拠の3つ目が、魔王は復活する存在だからです。少しメタ的な考察ですが、先ほど触れた通り早々のフリーレンの世界観には大なり小なりドラクエの世界観と共通する点があります。そのドラクエでは作品によっては魔王は復活する存在として登場します。そして復活する際は大抵がパワーアップして登場しますよね。例えばドラゴンクエスト7エデンの戦士たちのラスボスとして登場する魔王オルゴデミーラは、一度主人公たちに倒された後魂までは消しされなかったことから潜伏期間に入り、やがて神になりすまし復活を遂げています。もしかしたらヒンメルたちは魔王を倒した際に肉体を倒すことには成功していても、実は魔王の魂だけは生き残っていたというケースも考えられなくはないです。大陸の遥か北の果てオレオールにたどり着いた。そこは多くの魂が集まる場所。フランメの初期に書いてあったオレオールですが、くしくもこの場所は今では魔王城がある場所。魔王の魂が生き残っていた場合、オレオールが重大な伏線となってくる可能性があります。以上のことから魔王が実は生きていた、もしくは今後再びパワーアップして復活しラスボスとして再登場する可能性は十分考えられます。早々のフリーレンのラスボスの3人目の候補として考えられるのが、神話の時代の大魔法使いゼーリーです。ゼーリーは大陸魔法協会の創始者であり、現時点では魔族と敵対する人類の味方、つまりラスボス候補として可能性が低いと思われますが、ゼーリーにも不穏な点がいくつかあります。まず一つがですね、ゼーリーが平和な時代を望んでいない点です。ゼーリーはかつて魔族を殺しすぎ恐れられた存在でした。これは一見すると人間の味方のようにも見えますが、これは他でもないゼーリーへの好戦的で苛烈な性格から来ています。戦いを追い求めるあなたには魔王を殺せない。だってさ先生、平和な時代に生きる自分の姿が想像できねえだろう。弟子あるフランメにも指摘されていたように、ゼーリーは魔王を殺せないと考えられます。これはゼーリーが実力的に魔王を殺せないという意味ではなく、フランメのセリフのニュアンスから察するに、ゼーリーの戦いを求める性質から戦う相手がいなくなることを惜しんでしまうなどといった意味合いで発言した可能性が高いです。つまりフランメの発言は、全てはゼーリーが平和な時代を望んでいないことに起因していると考えられます。そしてフリーレンは平和の時代の魔法使いであり、平和を望んでいますよね。このことからゼーリーとフリーレンは思想的にも相反する点があり、いずれ敵対する可能性も少なからず考えられます。そして2つ目が不自然なセリフがある点です。それが第57話、それほどまでにあの子の魔力制限は洗練されている。私の知る限りそれをたった一目で見破ったのは魔王だけだ。レルネンがフリーレンの魔力制限を見破った際に、ゼーリーが魔王を引き合いに出していました。しかしここで注目したいのが、なぜゼーリーが魔王が一目でフリーレンの魔力制限を見破ったことを知っているのかという点です。作中の描写からフリーレンがゼーリーと再会したのは一級魔法使い試験の第三次試験だと考えられ、魔王を討伐した後ゼーリーに報告したとは考えづらいです。そもそもフリーレンにとって魔力制限は戦闘における生命線なので、魔王に一目で見破られたなどという情報は自ら触れ回るものではないと推測できます。つまりゼーリーは何かしらの方法でその情報を仕入れたと考えられます。その方法はまだ見ぬゼーリーへの魔法か、もしくは魔族側と何かしらつながっている可能性です。このことからゼーリーに不穏な点があることは変わらず、今後フリーレンたちに立ちはだかるラスボスとなる可能性も考えられそうです。早々のフリーレンのラスボスの4人目の候補として考えられるのが、天地創造の女神様です。女神様は現時点では聖天の魔族の呪いを解除できる女神様の魔法を授けたり、クラフトが最終的に自分を褒めてくれる存在として信仰するほど人類の味方として描かれています。つまりラスボス候補としては可能性がかなり低いですが、女神様自体がかなり謎に包まれた存在なので、今後どういった形で出てきてもおかしくないとも受け取れます。女神様がラスボスであると考えられる根拠の一つが、オレオールの跡地が現在魔王城になっている点です。地理的共通点などから、ひょっとしたら女神様イコール魔王や女神様イコール大いなる災いといった可能性も考えられます。そもそも魔王は性別も分かっておらず、実は女性の魔族である可能性も想定されます。となると魔王がラスボスであるイコール女神様がラスボスであるということになります。その場合はですね、女神様が何かしらの理由で闇落ちしている展開なども想定されますが、しかしこの可能性は少し低い。というのも第116話、ソリテールが魔族は対女神様すらも想定していることを示唆
っているからです。仮に魔王が女神様なら、部下たちにはその真実を隠していることになる上、ゼーリークラスの強大な魔法の使い手をヒンメルたちが倒したということにもなり、少し矛盾が生じます。しかし女神様がラスボスと考えられる根拠はもう一つある。それは女神様が天地創造した存在であること。天地創造といえば旧約聖書における世界の創造を意味。旧約聖書の天地創造の詳細な解説は省きますが、皆さんも1日目に神は天と地を作って、6日目に神は獣と家畜、神に似せた人を作ったとか聞いたことがある人もいるかもしれません。何が言いたいかというと、天地創造はこの世界の全てを作った存在だという意味です。つまり女神様は天と地だけではなく、そこに暮らす人間やエルフ、ドワーフ、そして魔物や魔族も作った存在と解釈できるんです。つまり女神様は天地創造をしておきながら、自ら世界を滅ぼす災いの種も作ったことになる。このことから女神様は諸悪の根源となり、最終的なラスボスの立ち位置で登場する可能性も否定できません。ここまでラスボスの候補となる存在をそれぞれ考察しましたが、最後に個人的な総評をまとめます。創造のフリーレンのラスボスとして一番可能性が高い本命はやはり大いなる災い。未だ単語しか登場していませんが、クラウトたちが世界を救った時の敵よりも、ヒンメルたちが戦った魔王よりも強大な存在であり、女神様が対抗策を講じるほどの存在は現時点では大いなる災いだけだからです。続いて対抗は魔王でしょう。創造のフリーレンという作品は物語の始まりから勇者対魔王といった王道ファンタジーの構造をとっており、締めとしても同じ構造を持ってくる可能性は想定されます。世界観としてもしっくりくる印象がありますよね。続いて大穴はゼーリエ、女神様といったところ。ゼーリエは不穏な要素があるだけで弟子思いな存在であったり、体育魔法協会の魔王使いが死亡した時には少し憂いを込めた表情をしていました。人間的な感情がある分ですね、主人公サイドと敵対する可能性は考えられますが、これまで敵として描かれていた魔族たちと比べると分かり得ないほどではないと想定され、その分必然的にラスボスの可能性は低いです。また女神様も謎が多いとはいえ、作中の描写から敵として登場する可能性は低いです。この他にもユーベルやラントといった人間がラスボスになる展開もですねあるかもしれませんが、現時点では魔族の問題が解決した後の展開になる可能性が高いことと、空想の範囲を出ないので可能性は極めて低いとしか言いようがありません。という感じで考察してきたんですけども、皆さんどう思いますでしょうか。ぜひともコメント欄に記載してもらえればなと思います。